めっちゃ大きい。誕生日優しい。こっち来ないかね。出てる。どっちした？ほんまやな。化粧してるんじゃん。2段階。ほら、あ、いた。あれ。体重計。本当だ、うまいこと。うまいことならへんか。今ね。体重。俺のことはまず。野菜食べれへんな。もう好きやね。ね、食べてても。あ。
大丈夫괜찮아 야, 한 번. 小さなもの食べてる 녹여. 譲らないの。 자, 隠したら でかいやつ。ああ、どこに食べるのもあるしそう広いみたいな。お父さんこれ。全然来ない。2つ閉めてあるママよね。すごい。家事よりもママ。このジャイアントなんだよね。見つけた。